一応また仮でバッテリーつないでちょっとエンジンかけてみます。
タンクを洗浄してとりあえず乗せたんですけど、まあ今エンジンかけてアイドリングが安定しないという困難で、多分キャブレターがやっぱダメなんじゃないかなと思うんで、キャブレターをもう一回バラすような感じにしたいと思います。で、ですね、もうこれオーバーホールキットを買っちゃった方が多分いいなと思うんで、ちょっと持ち主さんと相談して、オーバーホールキットを買うのか、まあちょっと怪しいところのジェットだけ買うのか、多分やっぱバーナーで炙ったパイロットスクリューじゃない、パイロットスクリューじゃない、パイロットジェット、まあスロージェットっていうか低回転の方のジェットがよろしくないんじゃないかなっていう感じがちょっとしてますね。これを機に一新しちゃってもいいですけど、そうか、燃料がいってないとかそういうことじゃないと思うんで、まあ今のところフィルターにサビが落ちてきてるようなこともないので、タンクはこれで多分大丈夫だと思いますね。まあわかんないです。コックもやっぱ炙ったんで、まだその中の塊、油の塊みたいのが取り切れてないくて、十分な量がキャブレターにいってないとかっていうのもまああるかもわからないんですけど、どうかな、まあ怪しいとこだらけなんですよね。で、まあ一番怪しいのはキャブレターだろうと思うんで、キャブレターはちょっとこれはもう一回またバラしましょう。またこのつけたタンクとか下ろさなきゃいけないんですけど、まあしょうがないですね。あとは問題ないと思いますけどね。そうか。まあそうっすね。まあ乗れないことはないんですよ。このまま乗れないことはないんですけど、かなり癖のある乗り物になっちゃうだろうっていう感じです。エンジンストンと落ちないようにこうふかしながら乗るとかね。いやそれもまた大変なんで、まあスムーズに乗れた方がいいんでね、ちょっとキャブレターはバラすようにちょっと話を進めていこうかなと思います。あとは大丈夫だと思うけどな。いや暑いな、怖いね。あとはなんかオイルが漏れたりとかエンジンガソリンが漏れたりとかそういうのは今のところないので、キャブレターですね。キャブレターをなんとかしましょう。あとはまあここまで来れば外装関係手出し始めてって感じかな。ブレーキのフルードも入れないといけないですね。それもまた後ほどやりたいなと思います。いやこれでアイドリングがバシッと出ればね良かったんですけどね、しょうがないです。とりあえずこんな感じです今んとこ。